はい、シェリフです。あ、シンドロシェリフ出てきた。え、きちぃ。さあ、神父邸。うんうん。はいはいはい。あや、あ、手に入れちゃった。そう。目の前で藤宮さんが倒れました。あら、あら、どこですか？どちらで？エレクトリカルの8です。お、エレキに所定行ったのはわし、おまおじさんと赤目田さんには白を出します。おまおじさんにも出せるの？うん、出せると思う。バイタルの方行きましたよね。行った。おまおじバイタル最後見てる。アルメが無理。アルメシロ。はい。原産無理。え、てかまず目の前で倒れましただからシェリフいるか聞く確認したらいいんじゃない？はい。シェリフです。あ、死んだろ。あ、出てきた。え？え？シェリフ。ルケさんシェリフって言ったの？シェリフって言ったよ。え？え？いや、なんかこれで出るの嫌だなと思って渋々出た。でもまあ、ほぼ新シリーズだからいいんじゃない？よかったよかった。切り合いでいいんじゃない？さすがに強労でこれないと思う。同時に藤宮さんはもう頂上記に殺されたことが今ので核ですね、これ。うん、でもね、梅健さんはこのターン絶対あのキッチン武器これ見てて絶対できないから、梅健さんがもし乗っ取りだった場合はほぼ待ったらと思う。インポスターで出てくる可能性はない。そうだよね、うん、絶対ない。君切ってるよね、あそこで。いや、そう切ってるだろうし、わざわざ僕から白が出てるのに出てくる意味がないと思うから、梅健さんが人間乗っ取りの時は待っとしかないと思う。まあ、なら切り合いでとまとめるといいか。リンゴ三線でメタオジが無理で、で、ハタゲン白取り合い、アルウメ白取り合いで、プテは僕が、なんだっけ、メイン配線スタート、暗室入れて、次エンジン配線だからエンジン配線行ってます。お、これどうすか、ハタゲン視点で、僕一緒にエンジン、一緒、じゃあ俺初動、2人と一緒にエンジンの左の方行って配線やった後、僕そのまま宿舎ミーティングで登って行ってるから、うん、僕がもしエレキのキルに行こうとしたらプテとすれ違いそうじゃないですか。うんうん、まあ、確かに。てかこれ、停電中だから、あ、そっか。まあ、直して、で、切り合いそのまま見届けて、で、一旦、うん、30秒ボタン待ってほしいね。で、梅健さんが逃げたら誰かボタン押してほしい。これ、シェリフ CO に釣りじゃダメなのか。いや、釣りじゃなくていいんじゃない、停電中だし。まあ、切り合いでいいと。停電中だから、に釣り入れられるしと思ったんだけど。まあ、それは、まあ、なくはない。僕が先に釣られて、梅健さんが後釣りだったら結構めんどくさいんで。まあ、いいんじゃないですか。釣れまで。白鏡だったらめんどくさい。これ、誰が現場行くべき？俺とか、メタちゃんが行くべきじゃない？多分、僕が梅健さんにしろっていうか、僕は行かない方がいいと思う。お前だけ現場がいい気がする。うん。これさ、ワンちゃんどっちも人外じゃね？慎太郎、梅健、どっちも人外ないかな、これ。だったら梅健さんが逃げてもらって梅健釣りで慎太郎隠しろみたいなルート欲しいけどな。ダメか、逃げないか。あ、逃げた。なんか全然だなんでだこだそこに。まあ逃げた。逃げてました。いやちょっとまあ間違えたマジでやば。やったらゴリ押し来た。新太郎さんって脇。でも別に神様が本物だったら畑さんこうで人外切れてるかええやん。新太郎さんって脇どこなんだったっけ、さっき誰か一緒だった。脇貨物単脇だった。いや、なんかまとめた結果、そのプテシンぐらいしか浮いてなさ、あ、いつも浮いてるか。プテイズシンシ。あ、どうぞ。
あ、ごめん、プテイズ新しか浮いてなさそうだったからどうせ浮いてるから使用したんかなって正直思っちゃってたから。そうだろうね。で、俺はあの旗源と一緒にエンジン左行ってて、プテがメインエンジンっていう動線で来てるから、俺がもしエレキの8番に行こうとしたらプテとすれ違うよっていうのを主張したかったぐらい、さっきは。ユーさんはその中だと優先度低いと思います、うん、まあ浮いてることには間違いない、うん、まあ、どうしても自信は梅健さんの方は本物に見えちゃってたから、前のターンから。まあさすがにこれで完結じゃない、まあ、いいんじゃないですか一旦ね。いや間違えたな、これ旗梅ある三人街か。いやうまいね、それでもまだいけない、うまいっしょ、うん、みんなの驚く顔が見ものやな最後。なんでそんな偉そうなんだよ、なんだ慎太郎が切ってんのか、慎太郎が切ってなくて、あれ乗っ取れるよみたいになったのかと思った。いやだるい。おい、おい、ナイスです。まあ、特に喋ることはなさそう、うん、リンゴさんが白ぐらいじゃないですか。ありがとうございます。あ、確かに金かつあの周りにいた2人弾いた上で、うん、まあ、結果、うん、慎太郎さんとかがね浮いてきて、確かに結局白いのか。そう、なんかセリフ確認しないのどうなんてちょっと思ったけど、だ違う人がしたよね、シェリフ。僕がした。あ、そう。なんかリンゴさんの言い方がまるでなんか藤宮がシェリフでリンゴさんがなんか全人外みたいな。いや、わかる。いや、わかる。わかる。わかる。それもそれをやっちゃったんかなって。シンダーさん黒隠した以上、うん、うん、って感じ。シェリフっぽい自爆っぽい倒れ方ではなかったです。あ、そうなんだね。でも、うん、はい、そうよね。それ先に言った方が良かったか。長いの目が。まあでも結果それで。はいはいはい、あー扉閉め外す。ちょっとあのボタン入りそうだったらサボ頼みますわ。いなそうだけどな。そうね。アーカイブラウンジ貨物バイタルで見てない。エレキメインシャワーで見てない。ずっとエレキです。見てないと思います。エンジンじゃ宿舎金庫宿舎ミーティングで見てない。プテさんは右側のどの辺移動してる？僕は貨物ラウンジアーカイブシャワーメインエンジンまで行けてます。梅健さんラウンジでは合ってる。梅健さんはいつメインシャワーに行ったのこれ？あ、でもシェリフなら分かってます。そうそうだ、あの脇だけ見ました脇だけ。最初キッチンで置いて、その時赤目さんいたわ。多分俺ね。ああ、そうなの。脇だけ見た。一番大きく動いてるのが俺やと思ってて、アーカイブアルマと一緒に脇、俺が本タスク、はい、アルマがダウンロードしてるの見てる。で、俺が本最後入れる時にアルマがそのタイミングでラウンジ外に流れたの見た。で、シャワーメインと降りていってメインでリンゴさんとすれ違う。でその後メインエンジン、武器庫キッチンまで行って、見てない。だから多分俺が一番このマップ動いてそう。うんうんうん、だからアルマとプテは見合ってんの右で。右で見たのはでも結構前。いやまあランジで見ただけだからまあ正直白はね。ただ僕停電直してるかもつって、うん、その後。それってアルマ序盤に見た序盤のそのダウンロード終わった中盤ぐらい。ダウンロード終わった後で十何秒後くらいかな初手から。アーカイブシャワーぐらいで停電になったかな。これキッチン脇を見たのがゲンさん？ゲンですね。で、どっちに行ったか全く分かんないですけど、私はその後ずっとエレキでガチャガチャやってた亀田さん見てないから、まあ、基本キッチン
よりはあの武器庫展望園児とか別ルート行ってそう。お前さんは宿舎金庫周りだけでしたっけ動いてる。宿舎金庫ダウンロード戻りでミーティングの配線やってからボタン、停電開けてから5秒ぐらい後のボタン。まあ俺視点は基本的にリンゴさんも中盤で見て、石油歴って流れてるとゲンさんが見そうやし、俺が見てない時系列やったらお前さんの方が、俺視点はおまげんどっちかにいそうかなって思う。まあ客観で僕も入ると思うけどね。まあ伊豆ってキッチンまで何のタスクやったの？アーカイブ本タスク、シャワーの価値タスク、リンゴさんとすれ違ってメインのゴミ箱タスク、スキップで、ああはい、おいで武器上2丁、最後バーガータスクは順調です。うん、タスクはめちゃくちゃ進んでる。セキュリティルーム。確か12秒ぐらいかかるよな。だから、こんぐらいやって、はい。いらっしゃらないね。きちい。これはいいボタンだ。いやわお。いいボタンですね。タスク絶対終わります。あのカメラって誰か見てた？残り3秒だけやった。さっきのターンは俺が石油回してるから誰も見てないはず。あれですよね、セリフの時にゲンさんと私、ああその時誰か見た、ね、そうかセリフのあれだったかな、はい、今写真タスク入れたんであと10秒ぐらい待ってもらっていいですか。あの全サボ任せていいですか、ちょっとあのすいません、私もタスクやばいんでサボいかないかもです。俺は割と余裕あるんでサボ、このターン停電直しての俺ね、だからもう許して、はい、まあ、でも僕はさっきのターン停電直したけど余裕で終わりますよ。うん、だから許してほしい。やっぱその辺はやっぱりいろいろこう、いやきつ。まあ貨物配線とか行くか。ケンさんこれ捉えたな。見つからな。はいはい。見つかってない。はい、アーカイブの上、ほう、まあ、テーブル上、不手源めっちゃ近いと思う。僕近くないですよ、僕貨物で配電盤直してるよ。勝ち合ってもいる。どこ？なんだっけな、2、僕が勝ち合ってるとこ、2、3、5とかで勝ち合ったかな。あ、合ってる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 。不手源であのアーカイブに行きました。うん、で始まったぐらいタイミング、うん、で私はその後本の下を3冊しまって今、シャワーの覚えを入れる方を終わってシャワーの輪にいるんだけど、アーカイブ昇降機のドアが停電中開いたんですけど、それプテさんじゃないってことですか？いや、それ僕です。昇降機は違う。僕はね、ラウンジの配線やった後に貨物の配線側に行ってるんですよ。で停電を直したって感じです。これなんかお前さんが言おうとしてたことってなんですか？プテラさんは僕に白出せますよねって。うん、右、給油ぐらいのところから来てたから、そう、まあ、いつ死んだのかによるけど、アーカイブ弁当から切るとかは一応できるっちゃできる。いつ死んだかによるって感じ。僕がね、シャワーアーカイブ昇降機右のドアを開けた時に、これ本の左下ですれ違った人誰ですか？テーブル左下っていうか、多分私、本3冊やってたんだったら、原産視点って結構直近なんじゃないの？
まあ、誰かのどこですか？だアーカイブのテーブル上で、本の私は光らんから分からん。え、あ、そういう人なのか。まあ原作の怪しさはあるけど。あ、で一応そのこれも死んだタイミングによるんですけど、僕リンゴさんと最後金庫宿舎間ですれ違ってるから、まあリンゴさんから割と白っぽく見られるかなと思ってる。まあ、どっちにしろ直近寄りではあると思う。その僕はまあ赤い昇降機右って行くときには光ってなくて、でその本の上っていうよりも なんていうのかテーブルの上、うん、ってイメージだから、停電直ってからそこそこ時間だと思って僕バイタルまで行けてて、まあ僕がはしごを登ってレポート、そんなに時間ないと思うけどね。まあ基本はしご登って、プテ源どっちか、えプテ入るのこれ、お前さんしてプテさんどうなんですか？あ、そうなんか。俺は全然白出せないですよ。プテが上から来たっていう情報、あの情報が俺の目視点はないから。まあ、タスクでよくね。まあ、タスクで、うん、タスクでやる場合は、だって配電盤買っちゃってるんですよ、僕お前さん。ね、ああ、プテゲンだったらプテさんの方が白いと思いますよ。うん、まあ、うん、俺もさっきのあれ的にはゲンさんかな。プテはまたどっちもサボ直してるんやっけ？直してる。今直した。うん、俺は平和の時に直してる。うん、いや、いいキルだったんだけどな。もうこれ30秒キルやるしかないな。タスクとか無視して。いないの？どこ行った？アルマどこ行った？ほう。ちょっと待った。まあ、これめっちゃ直近でエンジンぐらいで死んでると思うぞ。いや、あってるあってる。死体見てる。ゲンさん、ゲンさん。あ、これ私、まあ、ゲンさんとアルマが行ったもんね。いや、ゲンさんと今ミーティングの端くれすれ違って、はい、あの宿舎の縦通路エンジンルームのルの上に死体があるから、もうほぼほぼゲンさんやと思ってるけど、あ、私の容疑を向けるんだこれで。まあいいや、私の経路が宿舎、ミーティング登ってタスク2つやって金庫室のふきふきをやって、でそのタイミングでプテさんと伊豆さん2人登られたと思ってるんですよ。そう、お着替えだけど。で、あ、じゃあごめん、ゲンさんじゃないかも、うん、てかむしろで私プテイズゲンで、まあ、全員容疑者だったんじゃないですか、うん、でこの中で何やったら私殺された方がいいなと思ってて、私クルーだから、うんうん、でミーティングの方に登ったらこれが起きてるんで、俺 まあ、プテさんミーティングいるよな、僕ミーティング送る、だからプテさんがむしろ私はシネマスウォークやりにくく感じて、ちなみに、いやちょっと待ってね、リンゴさんでも基本白で置かれてる人物やと思ってるのよ俺は、うん、で原産地でプテが無理そうになるんだったらプテから白出てるお前さんって白一に入ると思ってるのね俺視点で、さっきのやつね。でそこ二人って老朽がないから、どっちも停電直してるから、うん、だからまあどっちみち小規模で原産か、原産強人のプテローとかあんのかなって思って聞いてた今。原マットプテロプテさん、あ、原産ってなんか直してるっけこのゲームは。直してる。でも原マットプテロとかってアルマがあれじゃん、アーカイブの上で発見したときに結構直近っぽいって言ってて、だから原プテは切れてると思ってほしい。あと僕貨物脇とかだった場合はちょっとタスクがきつい。あ、そっか、シンプルに原さんでマット死んでるとかの方が。てかあれだよ、なんだっけ、左っぽいキルのときに僕アーカイブラウンジ貨物とかで、うんうんうん、結構難しいって出てたから、まあ基本なんかオマリンゴに任せはします。僕は白と思ってるんで、そこ2人が。あ、そもそも伊豆さんって弾かれてますよこの議論。僕はさっきのやつがアーカイブキルやったらリンゴさんと、伊豆さんは無理だよ、あの無理、1個前のキルが。そう、白そうっていう、死んだタイミングによるけど、死んだか分からないから、そう、ただ最後は宿舎でやった、まあ、なんかほぼ原産で大丈夫、お前さんのタスク次第だと思ってる俺は。タスクは絶対終わる。さんがこのキルやりにくいんだったら、あ、まあスキップの方がありがたいです。入れたい。タスクは絶対終わる。タスク入れた終わらへんとは原産に入れた方がいいとは思う、俺はね。私つってタスク終わります。だったら大丈夫ですけど。俺はいや、それはあかん。それすると終わらへんかもしれん。え、だったら釣らないでほしかった。だから俺はスキップに入れてる。俺はスキップに入れてる。な、この原産。熱いな。
おまおじ、おまおじ待って、おまおじ。待って待ってー、あいあい、ナイスー、いやー助かったー、リンゴさん入れます、いやーマジかー、ナイスやー、壊れたー、間に合ったー、なんか釣れたー、強引に行けたー、強引に行ったな、ありがてー、いやナイスよプテ、いやありがとう、いやでもこれスキップしてたらまあギリギリいけてそうな、いけて、いや多分厳しいな、あダウンロード終わってなかった、あーじゃあきついな、ちょっと尾道決断はすべきでしたね、そうおまおじさんしてあのさアルマキルがさ直近ってなったら原さんがまあキルした上でボタン押せるのかっていうのがね出てたら、うん、そこまでちゃんと言えてたらな、まあ、まあでもアーカイブのキルもねかなり神キルだったから、いや神キルだったね、そう原さんがハンタスクしてる、そう上でキルされてる、上切ってますよ、真上で死体やって原さん俺の死体の下で本2冊3冊しまってたから発見が遅れてくれたら助かった、もしアルマもね聞かんなかったからかも、息で、いやそうやねんな、あれな原さんがマットの視点もあんねんな、えあん時も死んでたの、死んでた。多分死んでた。アルマくんがショックに入った瞬間ぐらいで死んだ。あ、そうなんだ。上にお肉ある状態で本下に散歩してるから。たまたまね、確かに分からなかった。そうなかった。いやいやな。いやてかアルマ危なかったな。あのシリフいなさそうで、俺も出かけてたからワンちゃんが霊の三使用みたいなことになりそう。おもろ。危なかった。史上初やろ。